突然お湯が出なくなった。そんな時は、東広島市のガス給湯器交換専門店住吉菅商店へ。給湯器の故障診断から交換まで迅速対応。ワンデーリフォームだから最短1日で交換完了。無料見積もりで安心です。対応エリアは東広島市。お問い合わせは0120-49-40050120-49-4005ガスと水回りのことなら住吉菅商店へ。